ジムニーでも牽引できるんです。ジムニーで牽引できるキャンピングトレーラー、503ミニを紹介します。まずはざっくり特徴紹介しますね。牽引免許はいりません。素人の私でも運転できます。片手で押せる軽量ボディなので、軽ジムニーでも牽引楽々。高速走行だっていけちゃいますよ。FRP の一体成形で強度は抜群。合成最強壊れません。隙間もないので劣化なし。真夏の炎天下、煮えたぎるアスファルトの上でも冷える冷房性能。見た目は小さくて可愛らしいのですが、大人2人がゆっくりできる広さ。室内高は190センチありますよ。温水の出るシャワールームまで完備のバグっぷり。造船メーカーが設計しているので、船のようなデザインで素敵。密閉性が高いので水に浮くそうですよ。魅力はまだまだこんなものじゃありませんよ。今回はこの503ミニを徹底解説しながら、そもそも牽引未経験の素人の私に運転できるのか、そして風チャンネルのような過酷な旅でも使えるのか、キャンピングトレーラーのメリット、デメリットを余すことなく徹底レビューしていきますね。この可愛い503ミニはトルコ発祥のトレーラーで、日本では服部モータースさんが販売しています。503ミニ。早速外観から紹介していきます。可愛らしくて他のトレーラーにはないデザインです。最初にお話しした通り FRP の一体成形なので強度は抜群。隙間もないので雨漏りはしませんし、万が一ぶつけても修理は簡単なんだそうですよ。重量は約650キロ、750キロ以下なので牽引免許がなくても牽引できるんです。ジムニーでの走行性能については動画の後半でたっぷり紹介しますね。次はサイズ。シェルの全長は 2800mm、全高 2500mm、全幅 1910mm。ジムニーから両側数十センチずつはみ出るので、運転には慣れが必要です。接続部はこんな感じになっています。切り離しが簡単にできれば、私の旅では大活躍。早速やってみますね。めちゃくちゃ簡単。慣れれば30秒でできます。手で押せるので、駐車場に停めるときも便利ですね。サイドブレーキもついているので坂でも安心です。足も4本あるので安定しない路面でも問題ありませんよ。連結も簡単。慣れれば30秒でできます。この機動力なら目的地でトレーラーを切り離してその先の悪路はジムニー単体で移動といった旅もできそうです。次の動画で503ミニと5日間の長距離旅に行くので、その辺の使い勝手はまた紹介しますね。断熱窓もたくさんあります。後で中からの素敵な景色もお見せしますね。そしてアクリル窓はしっかり分厚いよ。これは断熱効果にも期待だ。こうして見るとボディも肉厚に見えますね。この出っ張ったスペースは何かというと、FF ヒーターの軽油とコンロ用に使うためのガスが格納してあります。ガス管はコンビニでも買える一般的な缶なので交換が楽でいいですね。温水には FF ヒーターを使うそうです。断熱は最強レベル。中身がみっちり詰まった感触がします。さすがは一体成形。どこ叩いても同じ音。これは頑丈そうだ。屋根には冷房のファンと 200W ソーラーパネル 2.5 メートルあるのでぶつけてぶっ壊さないように高さにも注意します。この辺りは空力を意識してなのか他にはない形をしています。その分内装が狭くなっていないか心配になりますが。ということでここからはいよいよ内装紹介していきますね。内装紹介します。とりあえずクーラーつけときます。2人就寝、大人2人でゆったりできるスペースです。室内高は190センチぐらいあるので大抵の方は立てますよ。高い。車内で立てるかどうかは足腰に関わる大切なポイントです。小さな見た目から想像できない車内の広さで内装もおしゃれ。よいしょ。必要な設備は全部あります。電子レンジ完備。冷蔵庫と冷凍室、キッチン、ガスコンロに水道、温水も出ますよ。拡張テーブルや料理の時助かります。100V コンセント、もちろん冷房完備。電装関係は玄関に格納されています。外部充電ができる 300Ah の大容量バッテリーに 2000W のインバーター、電子レンジやドラえもんも問題なく使えます。これなら家と同じように過ごせますよ。一番気になるのは冷房の性能なので早速見ていきます。
真夏の炎天下、外気温36度、煮えたぎるアスファルトの上に置かれたうまるさん。この地獄のような環境で冷房をつけて、車内がちゃんと冷えるのか実験してみました。結論、めちゃくちゃ冷えます。断熱と密閉性が高すぎて、直射日光にさらされた天井を触ってもひんやりしています。外からの熱が完全に遮断されていることがわかります。断熱優秀。窓からの熱気も遮断されています。イメージとしては密閉された巨大なクーラーボックスの中で冷房を稼働している感じです。一度冷えれば熱は逃げませんし、外から温められることもないので外気温が高かろうと関係ありません。設定温度は27度で十分冷えます。一度冷えれば消費電力も 200W ほどなので真夏だろうと一日中稼働してくれます。いやー、車中泊する上で断熱が一番大切だということに気づきました。と同時にジムニーという鉄板の箱でサンシェード貼って断熱とかほざいていた自分がいかに無謀だったか気づかされました。夜は効きすぎて寒くなるぐらいなので布団があるといいですよ。もちろん断熱アクリル窓は開けられます。シェードと目隠しもワンタッチです。これめっちゃ便利。前方に大型窓、キッチン側にも小窓があります。そして後で紹介するマルチルームにも窓があります。一体成形ということでつなぎ目は一切ありません。収納の棚からマルチルームの壁まで一つのシェルのようになっています。これで劣化がほとんどなくガタも来ない丈夫な車体が実現できているそうです。シャワールームもあるんです。そしてこのサイズでマルチルーム付きというバグっぷり。この車両はオプションのトイレ、ラップポンが設置してあります。シャワーはもちろん温水が出ます。水タンクは50リットル。調べるとだいたいシャワー2人分の量だそうです。天井も高くて広々していますよ。収納がたくさんあります。上部収納はかなり広め、奥まで広がっているので1週間分の着替えはここだけで全部収まります。反対側にも同じ収納、キッチン下の棚、冷蔵庫横、ソファー下にも奥行きのある収納、反対側にもあります。これなら日本一周旅の荷物も詰めそうです。床はおしゃれで明るい木目調、白い内装も相まって車内の雰囲気は明るいですね。テーブルは回転式でソファーはふかふか。ベッド展開も簡単でテーブルを下げてソファーの背もたれを置けば完成です。展開サイズは 110×191 センチなので大人2人が横になれます。家と同じように過ごせるおしゃれなトレーラーハウス。デザイン、設備、文句のつけようがありません。ここからは私が一番心配している運転の難易度と、そもそも本当にジムニーで引っ張りながらストレスなく走れるのかを検証していきますね。まず駐車。これは冗談抜きで普段の20倍難しくなります。私はもともと駐車のセンスがないので、ある程度覚悟していたつもりですが、挙動が意味不明。例えば画面右側の駐車枠に止めたい場合、一度反対にハンドルを切ってトレーラーの向きを調整する必要があります。その後、適切な位置で駐車枠の方にハンドルを切って収めるんです。頭で動きは理解できても、狙った枠に入れるのは至難の技。切り返し6回、ようやくまっすぐに入れられたこれなので、先が思いやられます。おとなしく頭から突っ込むのが良さそうですね。駐車むずい。手で押した方が早い。最終奥義は軽さを生かした人力駐車。困ったらパワープレイで解決だ。いざとなったらリモコンでもトレーラーを動かすことができるそうですよ。レンタル最終日、何度も練習してようやく狙った駐車枠に誘導できるようになりました。いやー、大型の牽引トレーラー運転してる人、マジですごすぎます。次は運転難易度です。クリープ現象から見ていきますね。ブレーキを離した瞬間の出だしが若干もたつきますが、運転に影響ないレベルです。アクセル踏んだ時の加速感は少し重くなったかなぐらいの感覚で、思ったよりも変化はありませんでした。平地の場合は特にストレスなく運転できます。ですが上り坂となると話は別。実験で箱根峠を登りましたが、40キロ巡航でもエンジンはうなり続けます。軽自動車で牽引して峠を越えるのはなかなかハードです。ちなみに箱根峠での平均燃費はリッター 2.2 キロ。戦車か？ブレーキについてですが、U3本体にもブレーキがかかるようになっているので、制動力にあまり変化がなく不安は感じませんでした。どちらかというと、急ブレーキを踏んだら横転するんじゃないかっていう心配の方が大きかったです。早めのブレーキで優しく止まりましょう。サイドは数十センチずつはみ出すので、狭い道では気を使いますし、普段見向きもしない看板や街路樹にも気をつけなければなりません。心配していた左折ですが、ジムニーが走った位置よりも内側を走るので、少し大回りで曲がる必要があります。
この辺は慣れれば問題ありませんでしたよ。大変なのは後方視界。ルームミラーは当然お察しですが、サイドミラーも見えにくいです。U3に取り付けられたカメラで後ろを確認できますが、距離感がつかみにくいです。車体が長いのもあり、合流の時は毎回緊張します。次は高速走行でのエンジン回転数を見てみます。牽引している車の法定速度は80キロになるので、80キロで実験します。牽引ありの場合、80キロ3000回転でした。牽引なしの場合は、80キロ2900回転でした。トレーラーに働く感性の影響なのか、平地での高速走行では数百回転の違いで誤差の範囲でした。しかしちょっとした上り坂があると話は別で、トレーラーが足を引っ張ってかなり重たくなります。アップダウンの少ない高速道路なら特にストレスはありませんが、中央道のような坂だらけの高速ではアクセル操作が忙しくなります。ということで運転についてまとめます。トレーラーに感性が働くので、長距離巡航は軽ジムニーでも快適に走れました。弱点は峠を越える時の長い上り坂。これだけはどうにもできないので、頻繁に峠を越えるような人は、シエラやナモダクラスの車が良さそうですね。後方視界と奥行き感覚には慣れが必要です。急ブレーキは絶対 NG なので、ゆとりのある運転を心がけましょう。最後に駐車場問題です。高速のパーキングや道の駅では、こんな感じで2台分使って止めたり、駐車場の端に寄せて止めたり、状況によって迷惑にならないように止めました。心配な場合は、あらかじめ駐車場の形状を調べておくと良さそうですね。地方の駐車場なら広いので問題ないのですが、個人経営の小さなお店に入るのは難しくなりそうです。ということで、まとめ。デザイン、スペック、設備は120点。優秀な単熱とクーラーの組み合わせで夏は快適。FF ヒーターに温水で冬も快適。家と同じように過ごせるよ。連結、切り離しが楽なので柔軟な旅ができそうだ。そしてキャンピングトレーラーは車を乗り換えても使い続けられるのがメリットなんだそうですよ。エンジンがないので消耗品の交換もほとんどないそうです。維持費が安いのは助かるね。今回U3を知ってキャンピングトレーラーという選択肢があることを知りました。現実的な価格設定で私の旅のスタイルに合った動く家、マジでありです。U3には他のモデルもあるみたいなので、気になる方は服部モーターさんのホームページや SNS を覗いてみてくださいね。ということで、次回はこのU3を連れて和歌山のディープなスポットを巡ってきます。私が想定していたように、目的地までは動くホテルとして使って、目的地で切り離し、ジムニーでしか行けないような秘境集落を巡ってきますよ。これができれば私のジムニー旅の幅が広がります。ということで、次回はふーチャンネルらしい秘境探索会になります。よかったら、というか絶対見てください。じゃあまたねー。